です。本日は2026年の6月の2日火曜日です。みなとみらい駅よりお届けいたします。今日は待ちに待った開港祭花火の日です。天気はですね、あいにくの小雨なのですが、多分欠航すると思われます。こちらの花火はですね、ここ数年もう雨ばかりでですね、晴れた試しはありません。確か2年前はですね、嵐で中止になって、昨年はですね、雨で欠航してほとんど見えなかったと聞いております。本当横浜の人はですね、なんという